上りは急だって書いてあって書いてあった通り急ですが全部赤っちゃけて面白いね地形が。ちょっとショックが大きいな。3本槍岳の景色、それを期待してるんですけど、いやこ
今現在周囲は真っ白の景色の中、この景色はどうなるのでしょうか。僕はどうするのでしょうか。これから先どうなるの？